はい、どうもアドレス YouTube チームでーす。はーい、今回も再入荷のご連絡でございます。はい、本当に1年間ぐらいかな。めちゃめちゃお待たせいたしました。はい、大変申し訳ございませんでした。しました。今回やっとですね、ドレス、はい、フィッシングリュックがこちらですね、うん、こちらが再入荷しました。お待たせいたしました。もう何から言えばいいのかわからないぐらい機能がもりもりのですね、はい、もう滝のアングラー用のフィッシングリュック、これが歌い文句ですよ、うちのドレスの。もうすでになんかオーバーイーツみたいになってますけど、はい、背負ってもらってますけど、はい、はい、まず一つ目がですね、この前のチャック、はい、ね、こうやるとこれ全部今開いた状態なんですけど、ルアーだとかプラグなんかをね、こう止めるね、すぐチェンジしたりとかするモデルをここに挿しとく、プレートとかね、あとね、ここなんかにね、ツールケースをこういっぱいしまえる、そう、針用のこのちっちゃいツールケースとかね、はいはいはい、このしまって釣りに行った時すぐに釣りしたいわけですよ。そうですね、ガタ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 出したくなるわけですね、はい、そんな皆様にすぐにこう出して使える、うん、でまたこうやってね、前にね持って使う時なんかも、うんうん、こうやればこんな感じで、ここで絞るんですね。そう、絞って、はい、角度も調整できるので、うんうん、全開にしたくないとかいうお客様がおられる、こういった形でね、調整もしていただける。まずこんな釣りに特化したようなポケット。そうですね、本当に釣り用リュックですね。そう、釣り用リュックです、はいはい、続きましてメインコンパートメントですね、はい、まずメインコンパートメントの一番上、天面のところにも後ろからアクセスできるような、すごい、はい、あのポケットがついてますので、はい、すぐ使うようなもの、うん、まあ、魚を釣った時に、まあ、記者の場合はこのジップロック入れてたりとか、はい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 、あとポイントの、ね、地図入れてたりとか、うんうん、薄い細かいものとかで、そうそう、あとまた化粧品とか入れたりとかもしてます、はい、メインコンパートメント開けていただくと、まずこの裏目、うん、ここにもメッシュのポケットがあります、はい、でこの中なんですけど、うん、タックルボックスのマルチ、これをね D50 が丸々一つ、おお、すごい入る仕様となってますので、はい、非常に大容量となってます。大容量ですね。はい、中もスッキリとこんな感じ、はい、かなり大きな仕様となってまして、うん、こちらがメインコンパートメントとなっております、はい、この下の部分がサブコンパートメントという形になってまして、こちらもこうやって開けていただくと、この中の、ね、生地が防水生地になってます。うんうんうん、はい、ここね、なので濡れ物だとか靴、長靴、うんうんうん、なんかも入れていただいたりとか、また濡れてる釣り道具とか、また餌なんかも入れていただくことが可能なサブコンパートメントとなっております、うんうん、ただこれ荷室になってる、うん、そうですね、うん、でももっと容量欲しいんだよなとか、逆に釣り以外、まあ変な話、はい、2泊3日の旅行とかにもね、行きたいなーっていうと、うんうん、この上だけがちょっと足りないよってお客さんおられると思うんですよ、はい、その場合はこのね、中にチャックがもう一個仕込まれてますので、はい、このチャックをずっと開けていただくと、メインコンパートメントとセカンドコンパートメントが一緒に使えるようになりますので、さらにここを閉めていただきますと、この上から下までね、すべて、入れていただける大容量のバッグ、すごい、これすごいですね、はい、使い方がね、はい、2種類あります、できますので、行く前は一体にしといて、うんうん、雨とか濡れてね、カッパとかね、はい、濡れたものでも持ってかないとダメだよねっていう時は、セカンドコンパートメントの方を閉めていただいて、防水仕様にしていただいて、そこに長靴とか、あと濡れたレインとか入れていただいて持って帰っていただくっていうような仕様もできる多機能型のリュックとなってます、はい、サイドの方なんですけど、こっちはね、このポケットついてますから、はい、あの竿とかね、2ピースとか、今でしたらパックロット、4ピース、5ピースの、ね、ロットなんかをね、横にこう刺していただいて、ぐらぐらこうね、揺れたりするので、そういう場合はこういったね、ベルトでしっかり固定していただいて、持ち運びもしていただきます。逆の方に関しましては、固定だけのベルトがついてるだけですので、イカでいうギャフとか、あとタモの絵なんかを刺していただいて、持ち運びもしていただけるような仕様となってます。はい。はい、重い釣り道具を入れたりとかね、歩いてるときに、ね、リュックが揺れちゃうんですよ。はい、緩みの防止するために胸の前に、ね、あ、はい、カッチャーがあるので、はい、そうそう、はい、そこでねギュッと絞っていただくと、かなりねこう揺れが軽減されて、体への負担がね少ない仕様となっております、はい、あとはやっぱりドレスといえばバクチョウメチャ、こちらのバクチョウメチャ前にもうついてくる、ついてくる、すごーい、もちろん剥がせますよこれ、ベルクロなんで、おそうこれ ね、はい、ね、アプリと連動していただいてね、つけていただく、で実はねこのねベルクロね、普通のね、ベルクロじゃないんですよ、普通じゃない、はい、うん、エアボムデザインで、あー、デザインが、うん、そう、はい、カバン系だけかな、はこのバクチョウメジャーになってて、おー、通常のドレスのね、
販売してる爆笑メジャーとはちょっとデザインが違うんですよ。違うんだね、はい、だからちょっとレアな、ね、商品がついてます。本当にね、 D 缶なんかもいろんなところに、これもね、外してね、この位置どこでもつけれる、どこでも付け替えもできる、ぜひともご注目していただければと思います。はい、はい、お色の方がこちらのね、グラファイトブラック、はい、今ね、皆さんに出会ってもらってるブレスレット、ベルトだとか、この縫い目だとかね、はい、チャックだとかが赤に変更させてもらってるドレスレット、こちらの2色での展開となっております。はい、はい、販売の価格の方なんですけども、税込み8580円での販売となっております。はい、再入荷したよってね、この動画がね、出る前にかなりのご注文をいただいておりますので、はい、もう欲しいって言っていただく方はね、店頭の方で ありますかって形でご連絡いただければ。ただ本当に欲しい方はね、オフィシャルサイトですぐポチッと押していただくのが本当に早いと思います。1年お待たせいたして申し訳ないんですけども、その回あってかめちゃめちゃ売れておりますので、ぜひともよろしくお願いいたします。お願いします。いや、このバッグ使ってやっぱり夏とかちょっと遠征とか行きたいですよね。いいですね。ね、ちょっと電車乗ったりとかしてね、はい、足を伸ばして峠なんかするのも非常にいいかなと思いますので、はい、ぜひともご購入のご検討の方よろしくお願いします。お願いします。では次の動画でまたお会いしましょう。また見てね。またね。